のにな。全然大きくなってくれないのはどうして。お顔見して。どうしよう。ちょっとお母ちゃんとこに一緒にいてあげてくれんか。もう全然ママちゃんやる気ねえ顔してるもんな。もう全然ねえ。なんか全然ペロペロもしないし、クンクンもししないし。ないね。はいちゃんとかやったら違ったかもな。母性本能溢れてるので。性格にもよりますね。やっぱり全然産んでも何ヶ月も経っててもほら、すずちゃんとかはずっと子育て、いろんな子の子育てしてて、ついに成猫の子育てまでしてたもん。全然関係ないでっかい子の。